8月2日、体感ハウスのエアコンの電気代。最高気温は35度を記録しましたが、体感温度はもっと暑く感じました。3階の室温は 23.4 度。1階よりも涼しいです。エアコンの設定は節電モード24度の弱運転。6畳用エアコン1台分の出力です。1日のエアコンの消費電力は約 5.8kWh。電気代はおよそ200円。コーヒー1杯分で60坪3階建ての体感ハウスを快適な環境に維持しております。省エネで健康的な暮らし、外断熱、両温内へ。